来てます。温泉入りました。また食後の後に入ります。なんか広いゲップ体操は？ゲップ体操。やだやだ。ね、なんかね、ゲップ体操でね、なんかね、コメントでね、可愛いって来たんだよ。そうだよ、なんか変だった。ね、なんかね、コメントでね、前見たんだけど、さ、ゲップ体操が、続けてっていうか、連続でできますかって聞いたからやってみる。できる。なんか超面白い。バイバイって。バイバイ。さようなら。